風14号はこの時間県内の全域が暴風域に入っています。この後も明日にかけて猛烈な雨や風が予想され、土砂災害や河川の氾濫、それにくっちゃん、かわいいくっちゃん。日曜日の N スタです。今日午後3時44分ごろ、沖縄県で最大震度1を観測する地震があり、宮古島・八重山地方に一時津波注意報が。じゃん。出て。
ます。